のご当地アイドルです。この子私の友達なんですよ。ご当地、はい、あの名古屋のローカルなスターっていうか、何を言ってるのかさっぱりわからん。あ、じゃあ今から見に行ってみます。おお、よし、チケット買いましたよ。おお、これがみんな基礎線を払うのか。はい、他にもグッズ買ったり CD 買ったりすっごい盛り上がるんですよ。買ってありますから。おお、でかした。こうやって振るんですよ。おお、これはいいの。光。おお、あれがそうか。最近どうしたんだろう。二人、すず、お疲れ様。このことを、私のいとこ、ほら、おもてなし武将隊のメンバーで、徳川宗春でござる。あ、名古屋城の。普段もこの格好で。それはその、着替え忘れちゃったみたいで。着替え。すず、この後時間ある？おお、なんじゃここは。おお、実はね、今夜 NCY の選抜チームで出ることになったの。え？ってことはフロントに行くってこと？すごいじゃん、おめでとう。先週聞いたの、サッチが今夜テレビの収録で出れないからって。それってチャンスじゃない？うまくいけば昇格もあり得る。よかったね、光ずっと頑張ってたもんね。殿、これってすごいことなんですよ。おお、一世一代の檜舞台ということじゃな。今宵は楽しみじゃ。でも本当は自信なくて、私上がり症だし、今も夜のこと思うだけですごく緊張しちゃって。なるほど、だから昼の会はあまり楽しそうではなかったのか。え？お見通しじゃ。尾張の藩主をなめるなよ。安心しろ、お主の歌はうまかったぞ。歌がうまい子なんていくらでもいるんです。このまま認められなかったら、きっと私はずっと後ろのまま、このまま埋もれちゃったら、もうこれ以上どうやって頑張ったらいいか分かんなくて。松には松の、竹には竹の良さがある。適材適所で良いではないか。私変わりたいんです。光、私光なんて名前なのに、今までちっとも輝けたことなんてなかったんです。学校でも目立たないタイプで。でもやっと自分が大好きだって思えたことに出会えたんです。だから絶対にフロントに立ちたいんです。何にせよ芸事はたやすく身につくものではない。光は寝る間も惜しんでずっと頑張ってきたんです。きっとスターになれます。
り出す。なんとかいけてるかな。完璧だったよ、すごい。もう一回。そなた。はい。わしの側室にならんか。え？は？側室って？恋人ってとこかな。さあ、わしの元へ来い。あ、ごめんなさい。私アイドルなんで恋愛禁止なんです。握手なら。恋愛禁止？アイドルは多くの男性に思われているので恋をしてはいけないんです。ん？皆を裏切れぬということか。はい。律儀なことよの。本当にダメか？ダメです。今は NGY のフロントになるために精一杯なんです。だからそのことに集中したいんです。しかし光と言ったな。はい。これだけは覚えておけ。愛に敵なしじゃ。え？愛があればどんな困難も乗り越えられる。今日はサッチーがお休みなので助っ人が来てくれています。ひかりんこと高島ひかりん、よろしくお願いします。ひかりん殿、いよいよですね。出陣じゃな。おいおい、なんだよ。やっぱりサッチじゃないとダメだな。すいません。ひっかりたちも姫を救わんか。はい。 LOVE ME LOVE 光。みんな、祭りより楽しいものはないの。はい。宝物。あんの、皆のおかげじゃ。これが愛なんですね。
気づいておるか、光。お主はもう見事に変わったのじゃ。皆の愛を受け、しっかりと輝いておるぞ。ハル様！光！宗春は祭りや芝居小屋の建設を大いに奨励し、尾張の町の経済は復活を遂げたのであった。ほれ、このようなこと誠にあったんでございますか。ほんまた LOVE WE LOVE 光。